本日のニュースミズは、兵庫の真ん中でキラリと光る町、上川町に迫ります。笠形新水、内川、水車など注目すべき話題が目白押しです。では早速現場にいる森本さんに話を聞きましょう。森本さん。じゃあ現場の森本です。こちらキラキラ川の横にある落ち川に来ております。こちら上川町の名水の一つとして知られています。水の冷たさに山下君に体感してもらいたいと思います。はーい、山下です。一番深いところで深さは膝の丈ぐらいです。水の温度はとっても冷たくて、夏場だととても気持ちいい温度となってます。水もとっても綺麗で美味しそうです。上川町は兵庫県のほぼ中央に位置するハート型の町です。落ち川は兵庫県中部を流れる河川で、初夏にはホタルが飛び交い、アユやアマゴの群れが見られます。上川には6つの名水と5つの滝があります。これはそのうちの一つである笠形新水です。岩田くんは実際に行かれたんですね。そうなんです。笠形新水は冷たくて綺麗で、水が透き通ってました。川の水がとても綺麗ですね。山下くんも美味しそうだと言っていましたが、本当に飲めそうなくらい透き通ってましたね。はい、上川の水を使ったこんな商品も発売されています。ぜひ皆様もお買い求めください。ところで藤木さん、上川町の水のつながりはこれだけじゃないんです。実際に現在も水車が稼働する上川町新野地区に行ってまいりました。映像をご覧ください。新野地区は上川町の南に位置しています。新野には宝物の一つとして水車があります。今日は新野水車の会会長の生田さんにお話を聞きました。平成17、18、19と年3回ずつワークショップして、そしてまあ水車を作ろうと。新野では毎年5月には水車祭りが行われ、イベントはその年によってさまざまな催しがあり、子供から大人まで楽しめる内容になっています。大根はね、もう昔はね邪魔もんやったんです。ところがこの水車の会を立ち上げるちょっと前ぐらいから、水車だけなしに外貨もあるさけ、それを保全紹介いう話になって。上川町は宝物であふれていましたね。そうですね、ぜひ機会があれば足を運んでみてください。本日のニュースは以上です。また明日。